26分で8本目。じゃあ、行きます。あ、すいません。8本目です。まだ8本目か。あと1時間か、40分から1時間ぐらいみたいですけど。1時間ぐらいですね。あ、すいません、ありがとうございます。よいしょ。あ、すいません、した。やっぱストックないと辛いところは辛いね。あ、ここは直通と巻き道の分岐みたいですね。つかむしろ一応直通で行ってみたいと思います。じゃあ直通ね。お、浮くな。まだストック使えたかな。まあいいか。確かにきつそう。きついね。きつそう。どっちから行こう。そっちを選択する。あれ、そっちじゃなかったかな。よいしょ。ここはきつそうだね。どうすかね。もう少し、そうですね、もう少し上で引っかからないかな。出てきた。狭いな。狭い。気をつけよう。ここまた上がらないといけないんだ。確かにきついな。ここはどうやって上がればいいかな。よいしょ。膝使って。よいしょ。
ちょっと膝使うとは思わなかったな。もう一個置いて行こうと。カメラ当たっちゃう。よした。どうしような。こっちか。ここか。よしと。向こう行くんだ。そこら辺でも私すごいすごい、確かにあ、すいません今後もこっちに登ってくるのかな。割と こんな感じ。あー、巻き道見えるね。じゃあ上上がるか。楽しいですね、このくらいなら。あ、眺望が、うわぁ、頂上見えるのかな。あ、頂上見えますね。よしよし、この辺はちょっとビリフレやからけど、また来たね。きついと来たわ。うわ、どこに登ってたの。
こういう感じか。そしてこの間を抜けると、よいしょ、気をつけよう。ここ結構危ないような気がする。ここは気をつけないと危ないな。え、よいしょ、3点指示ができない。よいしょ、ここ一番怖いんじゃないかな。ちょっと浮いてるけどな。乗り越え丸があるね。ずっと行く感じか。違う、ここ横、丸が横になってるから横かな。こっか。こっちだよね。下。今8時42分。何分スタートにしたかな。分かんないけど。単純に角度がきついのも結構きつい。
構滑るんじゃない。申し訳ないけど木もね掴んじゃった。リボンがあるからこっちだね。楽しいね。よしと、おお、急ですね。では石一枚しかない。ここは登ってないですけどね。こっちだね。ここは足を挟んで入れる感じ。よいしょ。もう一度ステップ。よし、よし。よかよしと。ああ、もうきつかった。うわ、まだ遠いな。ちょっと休憩。暑いんだ。富士山も正面だ。滑るんだよな。こういうとこが一番怖いわ。両側実は滑ったらおしまいって。
お湯よ。ちょっと間違えた。下だった。8時49分か。おお、こっちか。うわ、崖。するけど、まだあった。疲れたかな。さすがに。あっちか。え、こっち。まあ、こっちっぽいよね。足が抜け。結構怖いんじゃねえ、ここ。滑りやすそう。ここ一番怖いじゃん。え、合ってるんか。ちょっと一回戻って確認しよう。本当かな。そっちではない。あれ、なんかペンキの跡があるな。バッツだっけ。
道が分かんない。どっちだろう。あそこもあれあるわ。こっか。やばい、道間違えるとこやった。あ、もうあるある。そこなんか行きそうな、行けそうな道でしたよね。いや怖い怖い。ルート間違えたらもう最悪じゃん。なんかおかしいと思った。さっきのとこどこ行くんだろう。怖いわあれ。よかった気がついて。どう考えてもね、下るし、なんか安全面でやばそうでしょ。やばいと思ったけど本当にやばい道だったんだ。もうちょいかね。丸はね、あそこにあるけど、なんていうの、光が今向かってくる感じの、すごい眩しくて見ないっていうか、サングラスで反射しちゃうな。で、すごい印が今見にくい。リボンこっちか。ここなんか人の足跡みたいなので、混ざされちゃうと本当にコース見誤ったら大変だよ。がね、ちょっと上の面に近いんで見づらい時がある。さっきのどこ行く道だったんだろうな。怖っ。8時57分。
頂上であってほしいな。そこもう向こうで一緒でしょ、ここは。最後に滑るよ。滑る。まだだった。あそこまである。再戦をする。まだやったか。釣れない気がしますね。見えてない。道より少し早く着く。こういうのはね、一気に行くとなると来ちゃうんで、結構間違いやすい。
最後まだもう一回結構きついよ俺。やっぱ滑りやすいところなんで怖いね。ボロボロ崩れちゃうんで花崗岩やったっけ。花崗岩負荷に弱いからね。花崗岩なのかな。本当に今これ足全部ジャリジャリで、もう一歩滑れないかちょっと怖いですね。特に足場のところはもう砂地になっちゃってるんで、あっちだな。こういうのもね、手掴んでるところもゴロゴロ行ってくるからね。これ滑るんだよね。今度こそ頂上であってほしいな。あと 10m。 こっちから行ってもきついか。木だけもこんな感じだったけど、両方も滑りやすいね。間違えたかな。でももうこの手だからな。
偽ピークみたいな感じで常にそこがピークに見える。あれ、そこに丸があったよ。この裏に丸があるのかな。あそこに丸がある。修行系の連続じゃなくて一つ越してちょっと行って、あら、なった。時計の方はゴールにほぼ着いたと表示しましたので着いたんだろう。あ、見えた。やったー、着いたわ。よしよし、着いた着いた。1967か、1867じゃなかった。すごい、360度、絶景かも。やっぱり向こう八ヶ岳だな。戦場ヶ岳と北岳、尾岳、富士山でかいな。すごいな、八ヶ岳山麓。すごい綺麗、最高じゃんこれ景色。